しい中にも明るく笑い声の絶えない高校生活を送っていたのです。ところがやむことのない爆撃、次から次へと投下される爆弾、辺りはみるみる猛火に包まれ、死んでたまるか、生きらんと。ルリ生きていたの？ルリよかった。ぬちぐ宝、これは命こそ最も大切だという沖縄の言葉です。沖縄の私たちは戦争であまりにも多くの命を失いました。二度と私たちのような戦争体験をしてはいけません。戦争のない時代に生まれた